難聴手話たくさん始まります。私の名前は小池と言います。難聴です。今夏休み始まりますね。夏休み企画ということで、今日のテーマはこちらの動物です。こちらの絵を見てわかるかもしれませんけど、キリン、ゾウ、豚、犬、そして鶏。今日は皆さんと一緒に単語を覚えたいと思います。まずはキリン、指文字でキリンと表現します。手話はキリン、キリン。続いてゾウ、ゾウ、指文字でゾウ。手話はゾウ、ゾウとします。続いて豚です。豚。手話は豚、豚と表現します。続いて犬なんですけど、手話は犬、犬と表現します。そして最後、鶏。手話は鶏、鶏と表現します。皆さんも子供さんと一緒に動物の手話を覚えてみたらいかがですか？こちらの絵も私の子供が描きました。今夏休みなので絵をたくさん描いてます。皆さんはどんな夏休みを過ごされますか？とにかく元気で過ごしましょう。ではまた。